んにちは、柴田です。今回は P プロジェクトのストラトタイプ1レビューです。 P プロジェクトはですね、僕らおじさん世代だったら皆さんご存知かと思いますが、トータル的な世代で言うとちょっとね、あまり知られてないかもしれないです。僕らの時はフェルナンデスのカタログに載っていたので結構見かける機会が多かったんですけれども、店頭にはねあんま並んでないんですよね。というのもフェルナンデスの最上位機種みたいな感じでリリースされておりまして、オーダーで作られていたギターになります。まあ使っていた方としては本田さんのギターはねいつもカタログに載ってたんですけれども、一般の方もオーダーできるというところで、これはですねそのオーダーモデルになっております。ところどころねオリジナリティが入っておりますよ。このね金属パーツで2点ブリッジ、材はめっちゃいいですね。ネックカッチカチです。でラッカーの塗装なのかな、もう心地が非常にいいですね。でアルダーボディにメイプルネックでローズウッドの指板、 R はフェンダーのものよりも平らになってます。この辺もオーダーしたんでしょうね。金属パーツがね活かしてますね。個人のこだわりでね作られているので、ここにねタップがついております。後ほどですねこのフェンダージャパン、こちらとですね鳴らし比べもやっていきたいと思いますが、ネックカチカチなんですよね。まず生音からねいきましょうかね。うん、木の硬さが伝わってくる。全然散らからないですよね。ギュッとしてる感じ。うん。ではクリーンからいきましょう。リアからいきますか。おお。やっぱキラキラ系ですね。ピックアップもかなりヴィンテージライクな。キラッとしてます。ミックス。キラキラ感がいいですね。センター、もうここら辺はね柔らかい。でミックス、散らからず膨らむというよりは固めな感じですね。若干トーンをね絞っててもいいかもしれない。でこれぐらいでもいいかな、8ぐらい。ではちょっとねフェンダージャパン、これねかなりカスタムしてるんですけれども、ではリアからいきます。うん、硬さがやっぱり P プロジェクトの方があって、これはやっぱふっくらしてる感じですよね。キープロジェクトでちょっとモダンというか、まあ、ふっくら感のあるフェンジャパという風な感じでしょうか。トーンにねついてるスイッチをいきましょう。これはねフロントの音が入ります。うん、これオフ、これリアだけなのが押すとフロント、ちょっと太めな感じ。センターにしても普通のセンター、こうすることでふっくら感が、ちょうどふっくらしますね。これあるだけでね音色が一気に広がる感じです。まあお聞きいただいた通りね、一つ一つの粒はしっかりとギュッとしてるから、これはね
なんかエッジ感の効いたような感じ。感じですね。まあ、フェンジャバと比べてかなりヴィンテージライク、この辺はね好みがあるのでふっくら系が好きだなっていう人もいるかと思うんですけれども、しっかりしたいい材でちょっとしたオールド感を楽しみたいという方にはですね非常にいいんじゃないでしょうか。まあ、何よりねオリジナリティがあるんで人と被らない音作り、そしてこだわりの一本的な、そういうところがねこれ P プロジェクトのいいところですかね。まあ、2点止めです。ところどころモダンなんですよね。で、まあ、この金物いいですよね。こんな感じになっております。高級感あふれる仕様。ネックはねめちゃめちゃいいんでね、ちょっと一度ぜひ触っていただきたいなというところでございます。 R がね割となくて平らなんで、ここねエッジ感がすごいあるんですよ。歯切れのいいカッティングとかね、そういうのにね非常に向いてそうな感じですね。千葉管楽器で販売中でございます。ご視聴ありがとうございました。柴戸でした。